どうしたんですか。え、なになになに、あれよ、ありえねえ、なんか僕、ああわざとメガネ自分で落としましたけど、あれよ、どうしたんですか。メガネ、どこやメガネメガネかかってますよ。メガネどこや。あと、銅入ってないから見えますよ。あ、そうです。はい、どうしたんですか。めっちゃ見える。ボケが渋滞してるな。最悪や。何が最悪なんですか。最悪なもん届いた、また届いた、また届いたもん。え、なんか今テーブルに特にないっすよ。やだ、こんなマウント取られんの。マウント取られた、また取らぬ。え、また取らぬ。またって過去にトラブルがあったこと言わないでください。おー、もうやだろ、こんなん送ってくんの。なんでこう送ってくの、本にこうやっちゃ。何何何、本当助けて、もう見てこれ。何、え、これクソゲーのギフト。うん、ゲームから離れてる間に俺の陣地が破壊されたんですよ、こうやって。いや、すごい破壊されたの。名前もよくわかんない外国人ばっかりじゃないですか。何、ありえん、そんな破壊されてんの、これ。そんなことで落ち込む。見てよ、炎上してるの分かるでしょ。なんてゲームですか、これ。ちょっと、なんか直します、これ。お金使ってね、案件、そういう案件の日ですか。直す、またこれ、また一から始めた。ああ、もう最悪や、また。え、それクソゲーのやつですよ。え、広告でしか見たことないの。初めてやってる人見た。こんな感じ。あ、もう最悪。数どんどん増やして、かつてないほど無駄なオープニングだ。何これ。もうちょっと癒しが欲しい。ちょっと癒し、癒しが欲しい、癒しが欲しいでござる。夏美の意見なのか、小焼きさんの意見。あ、小焼きさん立ち上がっちゃった。もうちょっと出かけてくる。出かける。え、どこに。サメごと行くぞ。え、なになになに、どういうこと、どういうこと。どうも、小焼きの Vlog です。今日はですね、相方のミョンとか彼女の夏美ちゃんとかがサメがいないんですけども、ちょっと紹介したいんですけど、こちらの方めちゃめちゃ怪しいんですけど、どうぞ。カッコです。多分マイク気をつけないんですよ、このボリューム。15号です。名前が変わりましたね、今一瞬で。ということで、久しぶりのね、オフなんですよ、はい。なので、昨日小屋下ナイトだったんですけど、今日なんとビーツのライブを見るために福岡にちょっと遊びに行こうと思って、弾丸なんですけど、ちょっと2人で遊びに行っていこうと思います。ついでね、福岡のグルメレポとかいろいろなところに行ってみたいと思ってますので、ぜひ今日はお付き合いくださいませ。それでは行きましょう。春今後に乗り込みます。福岡空港、博多空港かな。どうした。ナイス。はい、ということで会場にやってきたんですけど、こちら見てください。福岡マリンメッセというらしいんですけど、初めて来ます。ここでもう早速買いましたよ、ツアーのタオルを。今回はハイウェイ X ということで、なんとツアートラックもちゃんとあります。僕はバズの T シャツで来ました。今から楽しみたいと思います。ちゃんと生プレートはいいな場になっております。かっこいい。今回のハイウェイ X のロゴ、こっちのロゴもかっこいいですよね。ネオンっぽい感じもすごくいいですよね。はい、というわけでですね、ビーツのライブが終わりまして、今箱くんと一杯やるところなんですけど、僕はちょっとこの後個人チャンネルの撮影があるので、まあ、ウーロン茶にしてください。箱くんは B ですよね。いただきます。乾杯します。乾杯します。次です。もうライブのテンションのままいるんで。ということでね、こちらがですね、博多名物のうのこです。
なわけあるかいっつって、ほんまにこれなんですよ、僕が皆様にお勧めしたいのは。じゃーん、じゃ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 ーん、こちら、これ何だと思う、これ魚ですか。見たらわかんねえけどな魚は魚やんよ。これはですね、ごまさばと言いまして、もう博多名物なんですけども、まずさばをこういう形で多分関東の人食べないんですよ、はい。で、ごまぶわーかけて、さーやって、塩がさーって、くわーっつってってやるんですけど、これで3人前なんですよ。少なく感じるでしょ。それぐらいこれ、めちゃくちゃ高級なんですよ。そう、結構なんちゃってのお店でごまさばってあるんですけど、ここまでちゃんとしたごまないんですよ。あ、ごまちゃんはさばないんですよ。ごまも同じなんで。で、結構さば苦手な人もいるじゃないですか、はい。で、苦手なんだけどって言って食べてみて、そっからさば好きになるんですよ。それぐらいここのごまさばめっちゃうまいですよ。どこかごめんなさい見えないです。高田来ていつもここ来るんでちょっとバレたくないんで、これちょっと試食してみます。実食しましょうよ。ちょっとこれマジでうまいんで、ちょっと待って、僕まだこれあのお箸つけてないんで、ちょっと取ってあげるわ。はい、こんな感じでやりましてですね、はい、タレが美味しいんで、タレをちょっと食べたいで、これね、ご飯にかけてもめちゃくちゃうまいんですよ。でね、あのこのね、醤油みたいなのあるじゃないですか、タレ、はい、これだけでも買って帰れるんですよ、はい。で、これ買って帰って関東とかね、スーパーの引いたった魚とかにかけて食ったらクソうまくなるんですよ。はい、いただきます。どうぞどうぞ。めちゃくちゃうまいんですよ。ちょっと僕もちょっといただきますね。最高ですね。いただきます。今日もいい出汁つこでます。いいとこ行きましたよ。こちらですね、里芋の天ぷらなんですけども、これも珍しいですよ。めちゃくちゃうまいんですよ。食べてみて。失礼します。あ、ありがとうございます。最後、はい、いただきますね。里芋の天ぷらが、見てください、皆さん、どっからどう見ても里芋には見えません。里芋の原型なくしてます。でもよく見たら里芋です。うん、夏目にも食わせたかった、ね。今日福岡を帰るんですけど、僕が福岡に来て必ず食べて帰る直前に来るお店がこの吉塚うなぎなんですけど、こちらですね、タモリさんが愛してくるうなぎ屋さんなんですけど、こちらなんですよ。めちゃくちゃ美味しそうじゃないですか。じゃあ食べていきます。匂いだけでもご飯5杯ぐらいきついんですよね、これやばい。たっぷりタレつける派なんで、うまっ。帰りですね。いやもう帰りですよ。いや楽しかったです。どうすか。いや、すっげえ良かったです。何が一番良かったですか。うなぎ。うなぎパイが良かったということで、静岡の皆様よかった。違う。10の方。あ、自由の方。ありがとうございます。帰りたくない。帰ったらまた撮影地獄やろ。久しぶりにあのうるさい友達から離れられたと思ったら、もう帰らないといけないっすわ。帰ったらまたレコーディングということで。そうですね。それも。はい。次に向かって楽しみにしてください。上がれない。帰りたくないな。ヤンチュウはな、帰りたくないんだにゃ。レコーディング前に喉を酷使しすぎて。ということで今から帰ります。バイバーイ。ああ、いよいよ登場です。寂しい。
戻ってきました、東京に。東京は雨なんですね。